アジアでの戦い、まあ、チームでもそうだし、代表でもそうだし、うちもだって、あの、世代のやつとかでも入ってたわけじゃん。どう？もう今、まあ、チームが勝ち上がってくれたら、ベスト8の時には多分復帰できてると思うんで、うん、まあ、今はチームをしっかり応援して、まあ、そこで自分が出れるように、まあ、自分は頑張って、すごいやってみたい気持ちはすごい強いんで、チームのみんなにはすごい頑張ってほしいですね。まあ僕も、その8月行ったら出るっていうのがあるんで、怪我治ってるっていうのがあるんで、まあ自分も挑戦してみたい気持ちありますし、まあ前も初めて ACL 出たんですけど、5分で怪我して何もやってないんで、うん、経験したいっていう気持ちはすごい強いですね。アジアね。どう？いや、見てたら、ね、外から見てて激しさがやっぱ全然ちゃいますし、うん、球際とか結構無理にもいくじゃないですか、ね、あれやっぱ J リーグと違うなと思いますよね、うん、やばいねそこは。あれだって相手怪我させてもいいって感じで来るじゃないですか、まあ、ガンガン来るね。あれは違いますよね。いや、それで引いちゃうともっと多分大きな怪我になっちゃうし、うん、だからお互い多分、まあ、ガチでやってるんだけど難しいよね。アウェイとか。それで、こっちが、ちょっと、その、引いた感じでやっても、逆にファウルになっちゃったりするし、この間の韓国とかでもさ、なかなか、こう、アンラッキーな、なんていうの、まあ、ことが多かったからさ、そういうのもひっくるめての、J リーグでは味わえないですね。見てるだけでもこんなにも違うんかって感じなんで、うん、でもまあ頑張らしい感じではやれてるけどね。今のところ ACL に関しては最初なかなかちょっと対応しきれなかった、勝てなかったけど、まあもう2回目とかやっぱ自信があったし、で今回ベスト16でもアウェーでもね、ああやってしっかり勝てるから、早く戻ってきて、ね、試合出て、だね。やりたいっすね。うん、まあ、やってみるのと、また見る、その、テレビで見るのとさ、また全然違うし、もっと難しく感じるかもしれないし、あれ案外、やれるなって思うかもしれないし。やっぱオリンピック代表とかでアジアとか戦うことあるから、うん、そういうシールとかでも経験できたら大きいなっていうのはすごい自分では感じますよね、うん、いい経験にはなるし、俺も若い時はねチームで行ったことなんかなかったからさ、だからまだ24の年じゃないっけ、うん、あ、4の年です、はい、22の年です。それでまあ経験できるのすげえ大きいから怪我だね。結局は怪我だね。やっぱ怪我怪我で持ってるか持ってないか。直してだね、まずは。まあ、焦らないで、だけど、しっかり直して、ですね。はい。